ミルハガでございます。井上までございます。どうも、ノーミルサトでございます。いやー、というわけでね、なでしこジャパンでございますけど、残念ながらアメリカに敗れてしまいました。ね、はい、いやー、ねえ、我々また試合終了直後ですけど、これね、同時試合を終えてね、続けてやっぱりオリンピック敗退してしまって、うん、ベスト8ね、まあ、全然悪い結果ではないですけどもね、欲張りでちゃうね、どうしてもね。よくなっちゃうね、やっぱりね。そんなに悪くはないじゃないですかね。ただ、そうだよね。もっといけたなっていう、言ってほしかったなっていうのはもちろん、サッカーファンとしてあるっていうことです、ね。そうだね。しかもこう延長まで行ってるってところもね、はい、今回のなでしこジャパンもあるし、ね。そうですね。そうですね。ってことで、まあ今日は、まあアメリカ戦に関しては、まあ、ちょっとだけ僕はね、振り返りつつ、はい、あとはちょっと今回のオリンピックこんな感じだったねっていうのをちょっと話していければなと思いますので、はい、皆さん今日もどうぞよろしくお願いいたします。はい、お願いします。ミルハガ毎日やってましたので、はい、ぜひよろしくお願いします。お願いします。はい。はい。はい。うん、はい、ってことで、まあ改めてというか、はい、アメリカ戦のまあスタメンみたいなところからチラチラってこう喋っていこうかなと思いますけど、はい、まあ、基本いつものメンバーではあった。前回から、まあ結構似てるメンバーかなっていうのはありましたけど、まあ怪我からね、うん、藤野青葉選手だと古賀東子選手が戻ってきてっていうところがありました。はい、ただ、はい、谷川選手がね、ちょっとベンチにも入らずってところではありましたっていうところから、まあ始まった、はい、まあアメリカ戦ではあったよと。はいはい、でそこからまあ行くんだけど、まあまずはなんか前半はちょっとあんまりこう見たことない展開というかね、うん、なんかいつものアメリカの元気はなんかなかったような感じしましたね、シティはね。そんなかなわない相手ではないというかね、なんかこう攻めあぐねてた感じもしましたし、うん、やりにくそうな時間もすごいありましたよね。はいはいはい、うん。そうなんですよね。特になんか前半20何分とかなんかずっと自陣でボール持って、なんか膠着状態みたいな時間とかちょこちょこあったなと思いましたけど、うんうん、まあだんだんお互いに勢いも続いてきて、後半も行ってって流れだったけど、まあ、ゼロゼロでそのまま進んでってのがずっと続いて、はい、まあ、選手何人か入れ替えしながらってところではありましたが、はい、まあ、延長まで入っていって、うん、ただ、はい、すごかったね、うん、ロットマン。ロットマン。ね、何が悔しいっ て, っ、ね、ってもあれですよ。うん、もう今日あたりのネットニュース同世代でしょ、デニス・ロットマンの娘がいた、アメリカにはすごいでしょ。誰を知らない上下で、そして稲妻のようなシュートね。だけど日本は勝ったにしてほしかったですよね。うもうこれは僕ら、ね、やっぱね、公式24やってる人間みんな知ってますよ。そんな、イムスライターっていうのはね、ああ、これが本物かってなもんですよね。ただすごかったね。あのフィジカル、私がケラケラ笑ってたもん、最後までね。なんか延長前半のしかもね、最後だから105分とか6分とかのところで決めましたが、ま、なんかまだ50分、60分かぐらいの感じで点決めてったって、ああいうだって5人交代できる時代にですよ、先生。ウイングのあのスピード系の選手を変えないって、まあ、代わりがいないのかもしれないですけど、変えないで、しかも最後まで走り切るってすごかったですね、あの猛暑の、ね、アメリカ、フランスでね。そうだね。猛暑というか、まあ、夏の。ですからね。はい、昼ですからね、やってたのもね。だからちょっとまあ、その男子でいうところのサッカーともちょっと違う部分の強さのかもしれないですね。そうですね。なんか競技上やっぱりサッカーだから男子と女子、まあ、それでね、こう戦術とか、ね、やっぱりこの間のグループステージ初戦のこうスペインとか見てると、やっぱりティキタカ的な要素は、なんか男子も対戦したから分かるけど、女子の方がむしろああいうパスサッカーはいいんじゃないかなって思ったりした部分はありますか、まさにね、あの一番良かった時のバルセロナですね、2008年。みたいな感じでしたからね。だけど、まあなんかこう、やっぱああいうこう体格差だけでこう話を進めるのは僕は違うとは思うけど、でもやっぱなんかすごいものを感じたいましたね、やっぱりロットマン選手からね、ああいうなんか、そうですね、まあ、いい選手ですよね、うんうん、でちょっとあどけない笑顔とかも最後あったんで意外と可愛いんだそんなことはしてもないね、いや、日本の皆さん頑張ってくれまして、うん、もう本当にまた面白くなりました ね、よりうん、うん、まああとね、ちょうどさっき、まあ、ちょっとスタメン表のところででも、まあ、藤野青葉選手とか名前出しましたけど、うん、まあ、あれよね、ちょうど、怪我で、まあ、抜けてる間にというか、まあ、発表があったのが、藤野青葉選手もね、やっぱりマンチェスターシティに決まったというところで。そうでしたね、そうでしたね。そうですよね。うん、だから、これから、長谷川優、あとちょっと今、怪我してるけど、はい、清水梨沙と共に、今、ベレーザ出身選手の3人。そうです、そうです、そうです、本当に。そうなんだよね、っていうことにもなってるから。はい、でやっぱそういうね、こうなかなかこう国内にいただけではこう戦えないような方々と戦えるっていうのは一つあるんじゃないかなとは思うので、うん、はい。まあ、そこら辺をね、切ってやっていきたいんじゃないかな。そうなんだよね、これからね、またね。うん。うんうん、
まあ、最後こんなね、夫人で終わったようなところでしたが、はい、まさか押し込んでね、欲しかった部分もありましたけれども、うん、はい。そうですね。まあ今日もあとこの表のところから特に変えた後もうただただこう喋っていこうかなって思いますけど、うんうん、いやー、まずどうでした、こうオリンピック。これ4試合、男子校は4試合ですか。楽しかったね。ねえ。まあ、男子はだって3連勝、パラグアイ、マリー、イスラエル。マリー、イスラエル。ね。イスラエルはちょっと私見てないんでわかんない事情ありまして。ね、すいませんでした。寝ちゃいました。いや。ねえ、まあ女子なんかもブラジル戦、スペイン戦、どっちも楽しかったですしね。そうだよね。で、ナイジェリア戦もあって。ナイジェリア戦もそうで楽しかったですし、うん、4試合見せてもらいましたもんだって。そうなんだよね。でもやっぱ、やっぱ悔しいっていうのは年々増えていきますよね。よくそうだね。そのぐらい期待しちゃうチームだしね。そうだね。間違いないね。いろんな情報を届けてくれるから、チームも好きになってみてますから、もっと見たいなっていうのがそもそもあるわけです。毎晩夜が来るのは楽しみでしたよ、本当に。本当そうですね。しかし、今回そうやって覚えたメンバーをね、各クラブとかそういうような環境で見ていったりしたいもんですね。で、待って、またここは追っていきたいですよね、うん、各それぞれの選手ね。そうですね。はい、うん。楽しかったです。まあ、なんかこう、悔しいな、もう間違いないんだよな。仕事終わって、なでしこの試合にね、間に合わないと同時視聴配信できないんで、うん、今日ちょっと背景もね、セッティングも違うと思うしね、あれなんですけど、ホテル泊まってんですよ、撮って。家帰ったら試合開始間に合わないから。ね、いや、別に違うよ、それはそうさせられたんじゃない、そうしたかったぐらい。そうだね、そうだね。綺麗な球が見たかったっていうことですよ。ね、なんかちょうどさっきさ、マーさんもこう、なんだ、楽しかった。でもやっぱこう、やっぱりね、はい、求めちゃうものはあるみたいな話もありましたけど、うん、なんかって、ちょうど同時視聴の最後のところで僕、ちらっと言ったんですけど、うん、なんだろうって思ったら、直近、特にミルアカ始めてからぐらいのところで行ったらさ、はい、まあ、特に男子が分かりやすいからなんですけど、うん、ロシアワールドカップあったでしょ2018年、うんうんうん、はい、で、まあ、ミラカ始めるちょっと前だけですけどね、それは。で、2021に東京オリンピックがあって、で、2022にカタールワールドカップがあって、今回パリオリンピックがあってっていうので、直近こう国際大会系ので、まあ、4大会、まあ、ありましたけど、この4大会連続で、国際大会のまず舞台に立ち、グループステージを突破した国って、2つしかないんですって、マーさん。4大会連続でそれをできた国っていうのは、それが日本とスペインだけなんですって。ほー。ほー、すごい。そう、だから世界ではどっかその4大会、まあもちろんね、ヨーロッパがあんまりこう、オリンピックを重視してないとかいろいろあるかもしれないけど、いやいやいや。とはいえ、でも関係ないよね。だって予選をやってるわけだからさ、どこでね。ああ、そっか。そうなのよ。だからそう考えると、確かに今回、男子も女子も決勝トーナメントの初戦で敗れてしまった。はい、確かにカタールワールドカップでも初戦に負けてしまったってのあったけど、それでもちゃんとグループステージを完全にこう、コンスタントに突破していく力があるっていう意味で言ったら、世界でももう有数なところまでは来たんだなってのは、改めて感じたところだった。ある意味、太陽じゃんけんができる国なのかもわかんないですね。そうですね。理屈で対処できるというね。それはあるのかもしれませんね。そこでたまにね、うん、初期でも切れないパーとかあるから、うん、世界には。ね、そういうことでしょ、ね。いや、間違いないと思う。パー突き破ってくるグーとかあるから。うん、そうなんだよな。それはまた次の話というかね。でも、そうだね。でも、うん、パー切れないチョキとかたまにあるからね、逆に嫌。このチョキっていうのは。我々はちゃんとこう、なんていうんですかね、うん。いろんなバランスって言いますか、そういう、まあ、なのかもしれないね。だから日本としてはさ、まさにこう、こう我々のこう、もちろんね、まあ、ファンの皆さんも含めて、こう、預かり知らぬところで、こう、JFA の評価の方もそうだし、各チームの監督さん、コーチさん、スタッフさんと、選手とか、いろんなことやって、こう、頑張ってきて、それがやっぱり成果として実りつつあるっていうのは、出てるのは、ちょっとなんか嬉しいことだな。もちろん、それはそうですよね。ねえ。ねえ。3歩進んで2歩下がるで言えばね。3歩進んで5歩は下がってないわけですよ。間違いなくそれは。そうなんだよね。大まず成長し続けてるって。だから、ね、リスペクトをありつつ、いろいろこう、物申す的なことは言っていくっていうのはいいと思いますけど、うん、はい、うん。そうだね。
なんてことがね。で、あとは、おそらくね、そのさっき言った藤野青葉選手だけじゃなくて、なんかもうそう、まだまだね、なでしこの皆さんも、まあ、ヨーロッパ、この大会経ていく人またいるんじゃないかっていう。いるでしょう、ま、北川さんとかなんかの狙われるでしょう。そうだよね。どう考えたって。森谷さんとかもね。ね、ああ、そうでしょうね。そうでしょうね。うん、確かに。うんうんうん。今回、だから男子の5年、ね、オリンピックのメンバーなんかもそうだけど、うん、よりこう世界とこう戦っていくためのってところをまた新た、うん、あね、今度獲得していって、うん、それぞれまた。山下さんなんてアメリカ呼ばれんじゃないの、あの年、ね、2回。ね、もう一応、恋語移籍をするっていうのだけも出てたりするんですけど、うん、どこに行くのかとか、そこまで出てたりしたかったので。まあ、アメリカじゃないまあ、それはあるかもね。うん、うん、うん。で、あと、この大会とか、この試合に限ったことをまず言えばさ、もともとアメリカとはなんかね、事前のこうデータで言ったら、勝ったことがあるのが今まで一勝しかないと。ああ、そう。ね、PK と、あの、そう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 。はいはいはい。なんかこれ同時視聴で聞く限りはね、2012年のアルガルベカップで一回勝ってるって話みたいですけど。はいはいはい。それ以外だから、あの、ワールドカップでの時とか、いわゆる90分扱いで言うと PK だからは引き分け扱いになるところが。なるほど。一勝8分けであと30何敗みたいな感じだったっぽいですから。ドヒャー。はい。それだけのところで、ある意味、今回の試合も一応引き分け扱いじゃないですか、90分間で言うと。だ相当、だから、ある意味でアメリカに近づいた試合ではあったんじゃないかっていうのは、僕は言えるところなのかな、なんてちょっと思いましたね。そうね、そうね。まあ、だからといってね、これからどうなるとかってことを、まだ言うべきタイミングではないような気はするし。はい。それこそ、スタッフの皆さんとかも一回、はい、断食してから、そういうのは多分いろいろ考えていかれると思うから、まだわかんないなと思いますけど、うん、またね、あの、なでしこの皆さんの、またね、サッカーとかまた見たいですね、またね。そうですね、昔よりもっともっとなでしこ見たいっていう気持ちがね、皆さん多くなって、私なんかもね、素人ながらそうですから、やっぱ海外にも目が向くようになりましたし、女子のね。そうだよね。もっともっと面白くなって、ここを見る人が増えれば、それはやっぱりね、代表も、ね、うん、いろんなものが回転して、愛していくと信じましょう、これはね。信じたいで、うん、そうなっててほしいね、うん。うん。いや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 。なんつって、男女もね、やっぱチームカムとかでキャラクター分かるようになってから、やっぱね、魅力が違いますから。なんつったってね、そういうことなんです。ありがとうございます、っていうね。いろんなキャラクターが分からないから、ちょっとめちゃくちゃ面白いコンテンツですからね。そうなんですよね。はい、魅力はどんどん増してますんで、これはね。そうですね。うんうん、また今後ともちょっと、まあ、男子ももちろんそうですし、女子はね、はい、確か次はさ、10月の末ぐらいにね、親善試合があの国立で確かあったはずなんですよ。うんうんうん、あ、そうですか。なんで、そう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 。うん、なんかね、まただからタイミング合えば、ちょっと同時視聴なんかもできたらいいなとも思うし。そうですね。一緒にね、はい、男子の代表だけじゃなくて、女子の代表、ユースの代表とかもみんなでこう追ってって、次オリンピックで、うん、女子行ったらまたオリンピックはね、この、同じ、この世代でできますけど、男子は次また今度ロスオリンピック世代とかってのが出てきたりしますから、はい、そこ含めて、なんか一緒にね、また盛り上げて、盛り上げていきたいなと思いますね。そうですね。何が嬉しいかですよね、うん。男子の代表の日とかはテンション上がってたわけですね。やっぱちっちゃい頃。はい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 。子供の頃、うん、若い頃、また流行ってきた、うん、ってきたとか、まあね、あれですけど、今、男女代表のテンションの差がそんななくなってきたっていうかさ、確かに今日、なでしこ見れるってなったら、昔、DUA 代表男子の見るぐらいの気持ちで、ね。うん、思ったね。近年のかな、ひょっとしたらこんなに揃ったオリンピック初めてかもしれないなっていうのが今の正直な感じですね。確かにね、うん。男女、男女って2日起きに来る感じ、すげえ嬉しかったですし、そうだね。うん。なんか、なんの、どっちが面白くて、どっちを頑張って見てるとか、そういうのなかったですね。同じ気持ちで応援できたですね。いや、本当に楽しかった。情報があるかないかなのかもしれないですよね。ああ、かもしれない、ね。我が町の J チームは別格なのと同じでね、やっぱりこう知ってるかし、愛着があるかないかなと思いますんでね。そうだね。なんか、そういう意味ではちょっと発見があったかなっていう気はいたします。間違いないかもしれないね。フランマン昔もね、澤さんの頃、決勝戦とか言われたら、それはかじってみましたけど。ね。グループリーグからなんでしょう、そう行けっていう体験、気がつけばしてるなっていう。まあもちろん魅力を変えらせてもらってるのは、それ先生に教えてくれってもあるんですが、まあもちろんね、ゲームやって女子で FC24 出てくるから、世界の女子の選手知ってますから、アイタナ・ボンマティとトリニティ・ロットマンにもうまんまってやられましたからね。ええ。ほんとそうだね。スペインのボンマティ。ここやばいよって、まさかちょうど試合始まった時に言った方々にやっぱりっやばいというか、ね、自分で触ってみていい選手いましたよ、みたいなね。そうだよね。はい。
いやいやいや。まあね、今回のパリオリンピック、まあ、少なくとも男女のこのサッカー部分は終わってしまったところはありますけれども、またね、ちょっとこういう大きな大会にめがけて、はい、こう、また研鑽を積んでいく男女のいろんな代表の皆さんをまた応援していきましょう。でも、オリンピック終わってまうねんな。そうなのよ。あと2試合、3試合見たかった。2試合か。ね、見たかった。いや、そうだね。ただ4試合見た。そこにはもう感謝ですね。はい。そうだね。それ間違いないね。皆さんのご意見も聞きましょう、これはね。そうだね。ね。というところで、なでしこジャパンの、まあ、旅というか、はい、そちら側にお送りさせていただきますけど、オリンピック総括会でございました。うん、はい、ありがとうございました。旅のかまいちチャンネル、ぜひよろしくお願いいたします。お願いします。タオルマフラー、そしてステッカーを売っておりますので、ね、次回夜中、ぜひよろしくね、ということでございます。よろしくお願いします。ありがとうございました。またね、お疲れ様に気をつけて帰って、胸を張ってね、帰ってきてくださいね。そうですね。はい、でも、欧州組の人は帰ってこないのか。ね、またでもチームカムでいろいろ楽しみにしてます。応援します。応援しますですね。頑張ってください。はい。では、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。